エベレストに向かってね、ステイドリームを歌ってみたんだけど、風が強くてね、ほら、何にも聞こえないですね。これじゃあ何歌ってるかわからないよ。景色は最高なんですけどね。まあでも、一生懸命歌ってる感じは伝わってくるよね。標高3800メートル。3800メートル。あ、今鳥が飛んできましたね。富士山より少しだけだけど、高い場所だよね。もうすぐサビが来ますね。もうちょっとですね。来るよ。来るよ。ほら。はい、来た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 。ヘリコプター。ヘリコプターよ。ねえ、ちょうどサビ入ったらヘリコプター来るんだもん。ほらほらほら、今飛んできましたね、ヘリコプターが。この辺はね、よくヘリが行き来してるから、レスキューだったり、物資だったり、遊覧飛行ツアーだったり、エベレスト街道は大忙しよ。ちょっとずつなんかエベレストの矢印がずれてってますね。これね、カメラ回してるのはね、僕が雇ったガイドさん。手が疲れてきちゃったのかな。今ちょっとサウスコルサしてますね。いつかエベレスト登りたいな。ステイドリーム。